どうも浜田大輔です。今回もやってきますダーハマの気分揚げ飯。最近はテイクアウトが多かったんですが、緊急事態宣言も明けましたので、今回は外食に行きたいと思います。この時点でなんとなくテンションが上がっているんですけどもね。で、10月に入りまして函館空気が冷たくなってきました。ですので今日は温かいものを食べたいと思います。それでは行ってきます。動画のご視聴ありがとうございました。今後も定期的に動画アップしていきますので、よかったら次回も見ていってください。 FM イルカでは他の動画もありますので、よかったらこちらもご覧ください。チャンネル登録もよろしくお願いします。